いろんな物事を見ていく見方の境界線っていうものがね、ぐらついてると。この世界の見方が今までのようになんかこうあるところに安定して自分が収まらない。明日戦争を起こそうとする者は今日労働者階級の頭上に襲いかかるのだ。監督松本敏夫、監督松本敏夫。小さな自我を乗り越えた自分を殺されちゃうところまで夢を見続けしたら一体どうなるかな。意識に対して、そういう揺さぶりをかけると、うん